言うチャンス。うわ、来た。闇天来るよ。闇天来た。頑張った、頑張った。いや、これで中林、あ、堀さんのくっつき方次第よ。やばい。うわぁ、危ねえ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 、ソーズさんからなら全部アウト。で、渋川は、スッチマン出るパターンほとんどないですね。ない、今のところはない。あ、出ちゃう。二人でスッチマン浮いちゃった。二人で、どっちも浮いて、どっちも浮いて、どっちも浮いて、二人ともスッチマン浮いて。あ、じゃあまず、あー、危ない、危ない。あ、いやー、これだって二人ともスッチマン打つ形になっちゃったんだよ。いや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 、自分も浮いてるんですよね。いや、何言ってんのみたいな顔してますけどね。自分もめっちゃ次へスッチマン打つ気満々だったのに。今アップデート。いや、これ堀さん帰っちゃうよ本当に、トンバで。まあ、あの、自分が打ったら、自分が打っても堀さんが打っても変わらないですね。チーム戦。そうです。安全度の高いEピンですね。8音さっき聞いた。さあ、渋川にポン、ポンシェのテンパイが入ります。ここはスチーピンの両面待ちを選択。カンチーマンもね、手出しで払ってるんで、はい、まあ、結構本質に見えそうですね。うわー、一回早いよ。一回早いよ。チーピアイスだ。メイホンイペコ。一回早いよ。テンパイテンパイ。一回早いよ。一回早い。これリャウマン捕まないでよ。いやこりゃダメだ。すごいタイミングでチェン切っちゃったよ。最悪だよ。チーピン食い上げて、で、あの、あの中林さんテンパ入れさせて、一発で捕まわせてんだよ。こりゃダメだ。絶好のタイミングのチュン切り。わざとやってるじゃないですか。これね、わざとやってんじゃないかって。帰りたいから。違う、これ分かった。堀さんの狙い、俺は渋川を逆転するぞって。渋川を逆転してやると3対1になってるんじゃないよ、俺。今のはあんなことあんだね。チーピンぶっこぶっこぶって3万渡してウーマントス。なんてことだ。やばいわこれは。見事なつもがりとなっちゃなったんじゃないでしょうか。そうですね。今僕の手配を恥ずかしめられてるんですけど、一生懸命。うん、どうでしたか、渋川さん。目標のフロントのしての働きはできましたか。あ、でもそれ以外は、し、あの中林にリャンピンが1枚ありますね。旬の後付けだ。でもこれでリャンピンになったらチャンスじゃない。でも味方からチャンスになっちゃうんですよね。あ、ね、今の瞬間テンパるとね、あの中林のリャンピンとか、そうですよ、3ピンポン入りましたからね。ピンチも払う、6球満の両面ターツ払いか。うち行った、うーん、今ポン出し馬、うん、まあちょっと様子がおかしいんで打ちに行ったかもしれない、ね、しかも自分の両面ターツ壊してチーマ打ってますんで、うん、これ打ち行ってますね。これもう一発行きますね。次なんだろう、ウーピン、リャウピンとかだ。あ、三ピンポンか、チーピンだ。あ、うち行ってる行ってる。完全に差し込む。うん、ただユウは残念ながらテンパしていない。さっきからちょっと息合ってないですよ。さあ、ユウのこの仕掛けの精度を中林がちょっと見誤っている。これはちょっと今、あの、方位磁石を失ってますね。完全にこれはナンパ戦になりますよ。まあ、Mリーグってね、あの、チームメイトの研究ってしないですからね。そうですね。敵チームは研究しますけど。テンパやりました。チュンの後付け。チュンだ。チュンだ。これはちょっと。これはユウさんが降りない限り上がりますよ。ただチュンって相当危ない範囲に見えるんじゃないかな。シンプルな対応でないパターンもある。うん、いやでも打つんじゃないですか。イシャンテンの3色ですもんね。うん、テンパったら無理です、ね。うん、やむなしでしょうね、うん。形的に止めるのは難しいもん。それでもまだ頑張って引っ張る、偉いな。その間に堀さんが連敗するかどうかですね。確かに。まだリャンシャンテンポンだ。え
マジしない。マジ、まあ、これじゃ打点足りないし、いやこれチューン相当危なく見てるってことですね。ちょっとかっけーくないですかこれお、一個進んだ。単用とするとブロックが足りないとか上がれない方で、はい、あこれでこれで復活があるかも。いやかっけーって、うん、監督いいプレー見ましたね。すごいよ、めっちゃバー見えてますね、これでし堀、あの堀が転敗して連チャンなんてなったらこれ素晴らしいですね。これ褒め称えるべきプレーですよ、すごいと思うこういうの本当に。えらでもこれで後で絶対自慢してほしくないですよね止めましたずらしてほしくないですよね、はい、してもいいっすいやすごいよ、いいプレーでした、うん、はい、かっこよし、はい、あこれでね3人転敗で、いやー渋川いいプレー、うん、ちょっと感動したな、うん、諦めてないですね、うん、何も、いやまだ全然。そしてその渋川の好プレーに応えた堀、うん、まさにタッグ戦という感じですね、なってきましたね、うん、トンの一曲のチューン打たず私はしびれましたよ。すか、あのストップで堀さんの上がりが来たわけですから、レンちゃんと。まあでも僕がね、はい、2000点の天敗でチューンをしてもやっぱりあの渋川さんは縁の下の力持ちだなと思いました、あの時やっぱ堀さんのオーラがもうすごい立ち直ってたんで、はい、いやあれは僕さえ止めればいけるなと、うん、はい、あの吹原に多分さらされてたんだなと思いましたけど、いやでも素晴らしいストップでしたね。いや、はい、いい感じでいけてるんでね、後半戦に向けては2人目アイコンタクトしましたよ、堀と渋川がすごいなんか翼くんと美咲くんみたいな感じだったこれでツモ直ですね、うん、あいや中林からだけ上がれない、中林からだけ上がれません、んスッチピンだね、これはチュンペイダブルバック、あこれチピン危ない、本当だ、危ないよ、カッパーピン入れば大丈夫、このチーピンは大丈夫、このチーピンは U は上がれません、うん俺のチーピンになってわずかに危ないですよこれ、スーピンとか引いたらいきなりですよ、もう E ピン引きたくないね、せめて確かに出上がりできなくなっちゃいますね、うん、いや怖いっすねこれ、いつでも怖い、あーチーピンだ、あーチーピンだ、うわ、あー直撃ータンヤオドラーカさん、さあここでついに中林が改めて鈴木優を海賊船に迎え入れますね、さっきまではねちょっとお前もう救助ボートに行けって言われてましたけど、もう一度海賊船に招き入れられました MVP、 よかった、あそして堀さんが珍しくぐったり、これは悔しそうだ、いつもあんなにクールに消えてるのにこれは悔しそう、さあ戦いが終了しました、まずは選手にお話を伺っていきたいと思いますが、これは表彰式で、まずは堀渋コンビのお二人お疲れ様でした、お疲れ様でした、まずは堀さん、はい、対局終了直後、はい、今までに見たことのないほど悔しそうな表情でしたか、いかがでしたか、まあ、悔しいっていうかもう難波ちゃんがラス前になんか僕に刺しに来てたじゃないですか、はい、あれがもうずれすぎててちょっとこれ大丈夫かなっていう、はい、もう不安ですね、僕の不安がこれからまだ収録あるのに、はい、うーん、てかあこんなになんか状況把握能力なかったんだなと思って違う違う監督、はい、ここにまだあのまだ他のチームともゲームあるわけですよ、はい、ありますね、これ大丈夫ですか、この2人は今そう、はい、激気風になってきましたけど、はい、でも大丈夫です、大丈夫か、はい、いけると思います、はい、全然説得力ないです、ね、大丈夫大丈夫ですね、大丈夫ね、あとでしっかり言っとくさすが、さすがチームリーダー、はい、もう次の戦いをね、本命の私も期待しております、はい